はい。トーリーディング創始者、ケイシー・ミラー来日でのスキルアップセミナーの詳細をお伝えいたします。9月28日、1日完結のセミナーとして10時から16時、スキルアップセミナーを行います。途中1時間ほどランチ休憩が入るかと思います。当リーダー養成講座、クラスのレベル1以上を修了された方を対象としていますので、まだクラスを受けたことがないよという方は9月までにぜひご準備をお願いいたします。そしてそのスキルアップセミナー終了後には17時から20時、ディナー時間帯として懇親会を、企画しています。学びだけに集中したい方はセミナーチケットとして25,000円。セミナープラス懇親会チケットとして、一日中どっぷり行きたいよという方は、35,000円にてご用意があります。はい。で、どんな風に違うかっていうと、今回はですね、どのセミナーに関しても集合写真は撮りますけど、個別での写真撮影は、していません。ですので、まあ、集合写真があればいいかなとセミナーに集中したいよという方に関しては、こちらのセミナーのみのチケットですね。そうではなく、写真撮影とかサインとか、ちょっとこう簡単な交流をしたいよという方に関しては、ぜひ懇親会にお越しいただければと思います。その場合は、セミナープラス懇親会で35,000円としてご用意がございます。ぜひ、ご検討ください。